大きく分けて2つなんですけど、小さいお子さんの世話をするケアギバーと、あとは高齢者や障害のある方の世話をして診察をする、それもケアギバーと言います。その2つの大きく分けると2つのケアギバーの種類があります。どちらもケアギバーの、職種で就労ビザをまずは取らないといけないです。で、就労ビザを取ってから2年間、過去4年間以内に2年間カナダ国内でケアギバーのお仕事をすると永住権の申請ができるというシステムです。これだけ特別なんですよ。なんでかというと、ケアギバーはカナダでは必要な仕事なのにやる人がすごく少ないので、これだけもう特別職歴や学歴を使って永住権の申請をしましょうというのと別に、これだけは一つのカテゴリーで存在しています。